はい、今日はですね、スリッカーブラシの使い方をやります。スリッカーブラシってこういうやつです。こう、お前ダメ、ダメしろ、飛びつきダメ。はい、こういうやつです。で、これをよくね、間違った使い方、こうやってよく一生懸命使ってる人いるんですけど、これじゃこれでも取れるんですけど、あまり意味がないんですね。で、こいつ今まあ缶もうきらしいんですよ。さっきやったらすごかったですね。の正しい使い方は魚でですよね。そうです。こうです。こうです。もうよ、もうバチバチ言ってる。もう羊毛を刈るかのごとくオラオラと逆にこうやって入れてやるとどうなるかっていうと、で最後にこう順方向ですね、やるとこうなります。これすごいな、これ。うわ、うわ、お前毛食うの好きだよな。でもダメだよ。あ、じゃあちょっと先生お持ちいただけていいですか。バシッ。うわ、すっごい。お前ほんと、お前ほんとこれで家の中にいるから、そりゃ毎日大掃除ですよ。のいいところはね、ブラッシング好きだからな。ハロにやってるとあちゃしあちゃしっつってすごい来る。てか待ってる。おりゃおりゃ。うわ。これは先生。やばいっすね。これはすごいですね。これやっぱりゴールデンでもこう生え変わる時期なんですか。今まだ今3月ですけど、春先ですよね。なるほど。ダブルコートなんで、このふわふわしたアンダーコートが抜けるんですよ。あ、ふわふわしたアンダーウェアが抜けるわけですね。はい、あ、食ってる。キッカがすげえみすぼらしい。なんで犬は自分の毛食いたがるんですか。でもあの、なんか毛皮とかも結構ちょっと。そうなんですか。します。これひどいな、これ。キッカが何匹もできそう。うわ、すごいたくさんお持ちですね。あ、じゃあこれ読者プレゼントっていう、視聴者プレゼントっていうことですか。うわ、これすごい。これ一気に掃除機が詰まりそう。こっちの方まで飛んでる。じゃあください。よいしょ。ああ。見てください、中から坂下くんの犬が出てきました。ちなみにゴールデンレトリバーはダブルコートですけど、トイプードルはダブルコートではないので、ここまで抜けないです。はいはい。本当お前ブラッシングが嫌じゃないのね。ハロ、ダメだよ、ダメだよ、うん。はい、というわけでもうこんな取れた。スリッカーブラシの書き方ということでやらせていただきました。先生、最後に一言よろしくお願いします。こまめにブラッシングしましょう。はい、わかりました。どうもありがとうございます。